あれ、カンナギはどこ？しかもなんで、なぎさがいるの？あの兄貴なら、先般検査だよ。あれ、新しい機関車が来たみたい。はじめましてにゃ、わしは、影ともにゃ。わしは、やえもんにゃ。はあ、どっちもビビーじゃねえか。お前だって、カンナギと同い年のくせに。なんか、面白い子たちじゃのう。これからも、よろしくにゃ。はい、こちらこそよろしくお願いします。ああでも、まずい、セイバーって確かあの、兄貴の古くからの友達だから、きっと俺後でお仕置きされるよ。へへ、さっきの発言は、許せないから後で覚悟してね。うわぁ、逃げるんだよ。その後、なぎさはセイバーにお仕置きをされたとさ、寝れたし寝れたし、やなくて、そのおてつのようこそ、影とのドラえもん。最後に出演者を召喚します。出演者は、俺、センバー、ナギサ、カゲトモ、そして、ヤエモンでした。